こんにちは、ハッピーチャンネルです。本日はこちら、一番くじ鬼滅の刃黎明に刃を持て、こちらを引いてきました。頑張ったね。楽しかった。くじの条件はお一人様5回までなんですが、私たちはいつも上限マックスまで引かない方がいい引きができるんですよ。そうなんです。2人で8回引いてきました。その結果をご覧ください。どうぞ。見ててください。なんと煉獄さんと禰豆子のフィギュアを引くことができました。ありがとうございます。めっちゃめちゃ嬉しいです。よかったね。それではささっと紹介していきたいと思います。まずはこちらの F 賞のハンドタオルなんですが、なんで善逸選んでるのって思う方がいるかもしれないんですが、煉獄さんはもうすでに亡くなっていて、キャラクターの絵柄が描かれているタオルが欲しかったので善逸を選びました。ハンドタオルも大判なので使いやすそうで嬉しいです。次にこちらのクリアボトル3つを開封していきたいと思います。クリアボトルは全11種類ですね。どの絵柄もすごく可愛いです。それでは1個目です。せーの、わー、めっちゃ可愛い。可愛い。炭治郎の心の中の光る小人が、めっちゃ可愛い。ちょっと開けてみる。そうだね。うわー、これは一瞬本当に鬼滅っぽくないかな。全然使い勝手良さそう。うわめっちゃ可愛いね。それでは2つ目です。せーの、あ、伊之助だ。いやいいね。いいね。なんかこれもうほんと全種類欲しくなっちゃうかもしれない。クリアボトル最後は、せーの、炭治郎。炭治郎めっちゃ今テンション上がったね。嬉しいんだよね。嬉しいね。最近炭治郎には縁があります。いっぱい出てくれる。嬉しい。お次はチョコノッコぷくっとラバーマスコットを開封します。全23種類もあるから誰が出てくれるかすごい楽しみです。楽しみ。ワクワクします。それでは1個目です。せーの、サビトだ。サビトだ。嬉しい。めっちゃ嬉しい。かわいい。そしてめちゃめちゃかわいい。あ、サビト大好きなのでめっちゃ嬉しいです。嬉しいね。それでは2個目の開封です。せーの、めっちゃ嬉しい。やばい。うわー、 ありがとうございます。うわー、すいません、なんかありがとうございます。わあ、びっくりした。幸せだ。私今心臓止まるかと思った。いや本当にびっくりした。めっちゃ鳥肌立ってる。すいません、本当ありがとうございます。もう本当にもう頑張ります。それではお次フィギュアの紹介です。まずは D 賞の禰豆子です。もったいないけどちょっと中を開封してみようかと思います。かわいいね。どんな感じなんだろう。じゃじゃーん。おー、うわー、かわいい。かわいい、ね、寝てる。なんかすごい珍しいね、こういう感じのフィギュアが。台座が斜めになってるんですよね。なるほどね。斜めになってるのでお顔もすごいかわいいです。かわいいね。うわー、ずっと見てられる。この髪の毛の感じとかもすごい。鬼滅の一番くじは今までちょこちょこ何回か引いてきたんですけど、フィギュアは実は当たったことなかったのでめっちゃ嬉しいです。嬉しいです。また今回こういう木みたいな、木なのかな、こういう
名札が一緒についてて、なんかこうやって特にこうやるのかな、立てれるんですよね。この名前があることによってこのフィギュアがよりすごくいい、うん、いいものになってるよね。あるのとないのと全然雰囲気が違います。置いてみるとこんな感じですね。いやーかわいい。お次はこちらの B 賞の煉獄さんなんですが、いやもう本当にもったいなさすぎてすいません、開けられません。すいません、なんか嬉しすぎてなんかしばらくこのままなんだろう、ずっと毎日見てたい。なのでこれはちょっと開けようって決心がついた時に開封したいと思います。このまましばらく大切に保管したいと思います。ということで今回一番くじ無事に引けることができてとっても楽しかったです。ヒロアカの一番くじも控えているので、また楽しく引けるように日頃から頑張りたいと思います。頑張ります。よろしければチャンネル登録お願いいたします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。またねー。